はい、やっほー、おはようございます、こんばんは、メリークリスマス。はい、ニューヨークデリー来てまして、はい、ここで食べるのは初めてな気がするんですけど、ここむっちゃ目立つなむっちゃ目立つから早く食べてしまいたいんですけど、とりあえずうつむき加減でバレないように、誰にバレちゅうかさ、これね、これレシート、むっちゃ面白かったんが、今日多分むっちゃ混んでんやろな、で多分厨房のキャストさん少ないと思うね、レジのカウンターのところのキャストさんもこうもう商品ポンポンポンって置いて、最後レシートポーンってこれ投げつけられましたそれがむっちゃじわりましたこの持ち方がね、持ち方がこのキャストさんの手元にあったのを僕の方にこう持ってくるときにクシャッて掴んでバッっていうねわかるかな、このじゃあ現場で見てたらめっちゃ楽しかったです。はい、ということでクリスマスのスペシャルセットですけど、はい、こちらよいしょ、じゃあ何やったっけ、ローストビーフ、そうそう、ローストビーフです。まあメニューとしてはそんなにあんまなんちゅうかそんな特徴があるわけじゃないんですけど、まあパッケージの方はカラーオブクリスマスのミキミニさんですよね。それが可愛い感じで、で後ろの方がチップデールホッホッホーってやつここの眉毛あれちょっとこうギュッて押したらホッホッホーになりますよね。あとちょっと口を口角を上げるじゃない、広げたりした、まあどうでもいいんですけど、でさっきちょっと喉乾いたからコーヒー飲みます。暑い、ここむっちゃ直射日光、暑い、やば、コーヒーいただきます。で中身の方は、まあ、ローストビーフバーガー、まあそんなになんかね、ここでといてっていうわけではないんですけど、ただちょっとこのバンズのこのなんていうかこの盛り上がりがなかなかね、こうなんていうか素敵っつうか、あ、写真撮らな。で中身をちょっと開けますと、でもこのバンズ俺結構好きなタイプかもね。まあいいけど、あらまあ普通にローストビーフとレタスと玉ねぎ、いやほんま普通だなほんと普通だな本当普通だなはい、じゃあなんかクリスマス感っちったら何、ローストビーフだけっぽい、まあいいっすかねいただきます。うん、美味しい、まあ安定の美味しさっちゅうやつですよね。いわゆるバンズが分厚いんでパサパサするかなとか思ったんですけど、意外と中のこの辺のサラダ、あ、結構ローストビーフの下に結構水分補給的な野菜がちょくちょく入ってて、だからそんなに口の中の水分が持っていかれるほどではないですね。でサラダの方はマヨネーズ的なソースがついてるんで、いいアクセントになってます味に奥行きがあるっていうか熱い。でバンズって言ったらこれ分かるかな、ここのね、ここが好きむっちゃマニアック、この皮好きですなんなんやろな、なんかね好き理由分かりません、なんか食感かな、ちょっとここだけ食べたら若干こう苦味がちょっこん焦げた感じの苦味があるでしょう、それが好きで気がついたらこうやってハゲてくるね、ハゲた頭小学生かつこれよく見たらミニーさんほらちょっとピント合うかな、これな、唇風やで唇風の唇してる、風のこれめっちゃ可愛いやつやんか、やばいなこれ、持って帰りたいけどこれ中びちゃびちゃやん。はい、で今回はもう一つ紹介するものがありまして、ちょっとピントをこっちに合わせろ、ピントこい、
来た。はい、で今回はもう一つあの紹介するものがありまして、何かとピンとこっち来い。ピンと奥に行ったらまあ一人顔映るやんけ。ちょっとパーパーパーでしょ。はい、はい、で今回はもう一つ紹介するものがありまして、何かと申しますとこちら、ドダン、ランチケースやったっけ。はい、ランチケースです。ランチケースでいいんか。ランチケース、自分用に買ったって何年ぶりやろ。むっちゃ何年ぶりやろ。むっちゃ久しぶりな気がする。このミッキーさんがやたらかわいいかわいい言ってたと思うんですけども、実はこれ去年はこの耳当てがないバージョンのミッキーさんでパスケース買ったんですよ。っていうぐらいこのデザインが結構気に入ってまして、でデイでスペシャルセット買うときにキャストさんにスーベニアつけますかって言われた、まあいつものようにいりませんとか言ったら、パッとこれ見せやがってって言い方見せやがって、いやちょっと待ってってる、こう一瞬多分30秒ぐらい考えてつけますと決断しました。でちょっと開けますね。で裏ちょっとこうビニールが入ってるから今テカってるとかいろいろ反射するから、まずはちょっと開けますでしょ。おお、来ました、こんな感じ。おお、めっちゃかわいい、やばやば。ちょっとこれさ、ちゃんと見せれるかな。この全体がこんな感じでして、持つところがこんな感じで、スーベニアのランチボックスは多分もう仕様としては多分全部一緒やと思うんですよね。形とかサイズとか、いわゆるその側のデザインが違うだけやと思うんですけど、で裏がこんな感じで、可愛いミッキーさんがリースの中に入ってます。で中の方は、ランチケースなんで、よいしょ、いわゆる耐熱っていうか、何でしたっけ、冷たくなるやつ熱の逃げへんやつねっていう仕様になってまして、下ここよいしょ広げたら、なかなか本当お弁当ががっつり入る感じですよね。ちゅうかまあ俺お弁当じゃないか、本当これ使い道ないねんけどね。本当デザインだけで買っちゃったんですよ。はい、わあ、また子供が、お子さんが泣いてますけど大丈夫ですか。大丈夫ですか。というわけで買っちゃいました、買っちゃいましたけど、タンスの肥やしになりそうですけど持って帰ります。ということで、メリークリスマス言ってないスタートで。ちょっとメリークリスマスっていうのをクリスマスの期間中の食べてる動画にはメリークリスマスを必ず入れようと思ってますんで、ちゅうかでも俺すぐ忘れちゃうかな、そういうのな。というわけでまあいいや。じゃあそんな感じで皆さんクリスマス楽しんでください。じゃあバイナラー、はい、コシドナバイナラー。